はいはいはい、はい、ルール違反が忘れちゃいましたけど、今どうしたんですか。はい、奥津玄師のイザです。ヤマトです。ポンです。東コンです。クラです。はい、津崎です。クイズペンタゴン4。お久しぶりです。いやいや、前いなかったじゃん。一度も出たことありません。でしょうね。今回8問のクイズをご用意いたしました。おお、早押しで出題しますので、分かったら押してください。ボタンを押した人が親、家、黒の輪となります。黒の輪？なんだそれ。はい、残りのね、青と黄色と緑と赤の輪の方の皆さん全員でボードに回答してください。ボードかよ。黒の輪の人がこの人間違ってるよって思った人をチャレンジを行ってください。チャレンジ。で、間違ってたら1ダメージ入ります。正解してたら伊沢さんに1ダメージが入ってターン終了と。間違いの人にチャレンジし続ける限り、こうずっとチャレンジできます。合ってたらもうそこで終了、うん、もう落としてる人いないなと思ったらチャレンジやめると、うん、はい、もし全員正解だなと思ったら一緒にゴールしようねと言ってください。マラソン大会、はい、全員正解なら好きな人に1ダメージ、もし誰か1人でも間違ってたら黒の輪の人に1ダメージが入る。ターンの終わりに、うん、黒の間の人の答え確認して、うん、その人が間違ってたら1ダメージ入ります。おお、参ります。問題。これまでに夏季オリンピックが開催された都市のうち、英語での名前の綴りに X が含まれる唯一の、さあ福田さんが黒の輪となりましたね。X か、定番ですもんね。ペンタゴンといえば、ペンタゴンといえばね。アメリカ50州のうち綴りに X が含まれるものは、どっちも国連関連国をアルファベット表記したとき、綴りに X を含む2つの国とは、ただし名前のすでに X を含む唯一の人物は誰でしょう。はい、アリセンコア。残念。じゃあ福田さん宣言しますか。なんかゴンギリギリまで悩んでた。いっぱい考えたってことは正解にそれだけ近い。伊沢も結構悩んでた、ね、俺だいぶ悩んだね。伊沢これどうこれマジでおもろいね。これだいぶ悩んだよ。はい、一緒にゴールしようね。おお、一緒にゴール来ました。じゃあまず押した福田さん、メキシコシティ。おお、まあさすがにね、うん、まあ絶対いけてるのは山本。メキシコシティ、はい、おお、いやーね、せっかくやっちゃったね。で、多分いけてるのは伊沢。行きましょう。ストックホルム。間違えてしまいましたね。しかももうシンプル間違い。シンプル間違いかい。あ、メキシコシティかってなったね。聞いててね。メキシコシティか。嘘、モンは？待って。モンは？メキシコシティ。おお。これ崩すか迷うぐらいにみんな行けんじゃないかってちょっと思ったんだよね。いや全然追いつかないなと思って、さっさと一度のこと書いて伏せようと。おー、そういう戦術。いやー、あり戦術ね。めっちゃ自信ありそうな気がしたもん。これ手強いぞみんな。みんなうまっ。うまいねー。むずいなー。ちなみに陶器ですとシャモニーが唯一だ。シャモニー、シャモニー、シャの部分ということで、福田さん1ダメージ。大きいよ。問題。フランス海軍の空母エトワール凱旋門がある広場、伊沢さんが黒の輪になりました。これでもちょっとなんか押したとこ的にはむずいな。門は相変わらず早伏せ。さあそろそろどうぞ早く終了って言ってくれればいいの。終了なんだなんだそれ、なんだなんだ。やっぱこう福田さんがだいぶいろいろやりに来たのは分かったんだけど、ただ福田さんはもうどっちにしろへこんでるからあんま行く意味ないんだよな、うんうんうん、となると他3人から行きたいんだな。あ、山本いとこか。おいいだろうじゃ。山本さん回答オープン。シャルルドゴール。正解。これマジで全員やってるまであるんだ。ちくしょう。これはでも崩すか迷った。ちょっとパリの国際空港などに名を残すフランス第5共和制の初代大統領は誰。正解はシャルル・ド・ゴール。A4 さんお見事でございます。他の方の答え見ときますか。オープン。はい、シャルル・ド・ゴール正解。そうね、ジャルル・ト・ゴール。おー、ジャルル・ト・ゴール。これ
ポレオンですね。ナポレオン。ゴールの5点点1個だけ消したんですよ。じゃあ、じゃあ5とか。本当に全部じゃん。一本釣り成功ですか。成功。さらに、伊沢さんの回答が合ってないといけません。はい、伊沢さん回答オープン。はい、シャルルドゴール。はい、正解。伊沢さんに1ダメージでーす。イエーイ。しれっとやってんね、みんなでも。それでは、第3問参りますか。問題。今から100年前のパリオリンピックで金メダルを獲得した2人の短距離選手の実話をもとに制作されたヴァンゲリス作曲のサウンドトラック。さあ、伊沢さんが黒の輪となりましたね。みんな書いてるね。いや、思い出してんのか思い出してるのか本当わかんないな。それでは伊沢さん、点検お願いします。やっぱジャンル的にちょっと苦手そうなのは福田さん、挙げていただきましょうか。では、うん、世界の国からこんにちは。残念。なんか違いそう。それではなさそう。オリンピックですよ、ない。万博。確かに。万博ソング。1970万博。福田さんは1ダメージ。さあ、伊沢さんはこれでチャレンジ続行できます。勝ってるやつは落とさなきゃいけないんだけど、山本はもうさっきやってたから怖すぎて。ね、さっき当てたからね。それもあるんだよ。で、ここでわざとこう言ってのは、本当に合ってる時のリアクションポイントな。いいよ。いいよ。よし、じゃあとりあえずゴン行こう。おーい、ゴンさん、オープン。炎のランナー。正解。シンプルでやってね。マジで喋らんから。俺は本当に気配消してるからと思ったらポニテ正解かよ。パリオリンピック題材にした映画ですか。はい、僕も炎のランナーって書いてます。おー、正解。ゴンちゃんと同じ知識レベルにあって、押すには至らないんだけど書くならこれだろう。ゴンちゃん炎のランナーって書いてるだろうな。僕も書いてるけど答えが分からんけどなっていうとこだったら出自で読むのやめろ。で、山本さんも見ときますか。炎のランナー。おー、正解ですね。伊沢さん、回答オープン。はい、炎のランナー。はい、正解。これね。ということで、0ダメージ、0ダメージ、2ダメージ、0ダメージ、2ダメージ。なぜ伊沢さん、押してるのめっちゃ正解してるの。正解してるね。第4問、問題。ドラクロワの絵画、民衆を導く自由の女神では、女神が着用。さあ、モンさんが黒の輪となりましたね。黒の輪。言うの忘れてただろ。毎回ちゃんと言ってるんだから。毎回言ってたよ。毎回ちゃんと言ってますよ、実は。俺たちそれを聞くよう優秀なんだから。見るでもいいんだよな。モンさん、チェンジお願いします。はい、みんななんかなんだかんだ書くならこれだろってのありそうなんですよね。うん、そうかな。伊沢さん、回答オープン。ちゃんちゃんこ。ブちなみにその還暦とかあんのかな。いやー、あるやろ。チャレンジ成功ということで、まだチャレンジできます。よく伊沢さん言ったね。これ以上怖いんでストップで。やめたとなりましたね。はい、じゃあ正解発表しますと、今年のパリオリンピック・パラリンピックマスコットのモデルとなっている帽子は何。フリージア帽、フリギア帽ということで、じゃあ山本さん回答オープン。はい、フリージア帽。あ、まあ正解ですね。じゃあゴンさん、フリージア帽。あ、正解ですね。いや、うまいね。うまいね。福良さん、トリコロール。ブー。これ教えるけどね、これね。じゃあちゃちゃくよ、掲げてる。じゃあモンさん、フリージア帽。はい、正解。伊沢さんにだけ1ダメージ。単純な損してる。俺はいいことやりますね。よく狙えたね。でもよかった。問題。競泳の北島康介がオリンピックで獲得した金メダルはいくつ。押したのは伊沢さん。伊沢さんが黒の輪となりますね。全オリンピックってことだね。あ、全オリンピックですね。はい、数学オリンピックとかも含んでる。もう確かにね、もちろんね。調べてないけど調べてないけど含めるとしていいでしょう。ボンがさ、もう小声で一言だけ難しいなぁ。ほんとにしてるかぁ。何トラッシュトークしてるめちゃくちゃトラッシュトークだよ。いや、難しい。普通に難しいよ。とやき戦法、宣言を行ってください。じゃあちょっとミスタートラッシュから刺激するか。5。おぉ、回答オープン。パリだからなぁ。え、そういうこと。残念、ブブー。おぉ、じゃあ普通にトラッシュじゃないやん。だってパリだから。パリだからね。パリだからね。パリだから何。ずっと言ってるパリだからね。1900年と1920年。うん、あで1回ずつ。だいぶ昔の。どういうこと。競泳人生24年すごいです。しかもそことそこだけで撮ってた。間は間が違うか。伊沢さんチャレンジ成功ですんで。よしよし、まだチャレンジできます。
いやでもここ稼ぎ時だよね。そうなんだ。そうだと思うよ。問題はめっちゃむずいから、ね、そう、あと世代もあんだよこれ。ああ、うん、そっかそっか。パリの世代ですもんね。そう、やつぐらいパリの世代。パリの世代ほどうする。僕ゴンと同じ世代っすよ。そうなんだよでも言っとこうか。もう点差はね、反されたらまずいから。もう行こう。回答オープン。3でどうでしょう。ちょっと待って、さっきから全部ちっちゃい。ちっちゃいよ、書くの。自信がね。3ではございませんでした。これでグランドスラム来たいな。さあ、チャレンジまだ続行できます。一回ふくらさん経由するのはあれ意味なくない意味なくない。まあでもね、その再会争いもありますから、ね、同世代、同世代言えばね、一番怖いんだよ、やっぱ。まあね、見てるからね。山本開けろ。回答オープン。ドゥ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 。これはドゥドゥドゥ。これは何だっけ。3個。残念。おっしゃー。これはでかい。いや、3個ぐらいだと思ったけど。いい流れ来てるよ。ふくらさん、どんぐらいにしちゃうの。まあ、ほぼ確だね。はい、ふくらさん来ます。ふくらさん来ます。ふくらさん、オープン。5個、残念。はい、伊沢さん、回答オープン。はい、4個正解。すごい、すごい、単独正解。まあ、2004、2008の 100m、200m、平泳ぎ両方と。そうですね、100、200で2004乗って、まあ、超気持ちいいということを残して、うん、で、まあ、2008年の北京オリンピックでも100、200、平泳ぎ金取って、何も言えねえと。もうまさに今、4つ制しましたから。すごい。何も言えねえ。何も言えねえだね。最高に何も言えねえよ。5問終わりまして、1ダメージ、1ダメージ、3ダメージ、1ダメージ、3ダメージ。おお、あんま変わった。まだそんな遠いんだ。問題。国際連合の専門機関のうち唯一本部をフランスに置いているのは何。さあ、伊沢さんが押しました。あれとか言うね、示したくなる。伊沢さん、黒の輪となりますので宣言お願いします。問題の言ってる意味はもう全て分かったね。でもちょっと全然分かんなかったです。組織、組織で名前呼ばれた。門かなんとかって。あの組織とか言ってないよ。なんで言ってないことも聞いてんの。軍艦はあるけど本部ってなんだって。選ばせろ。トラッシュしてるから門行っとこうか。回答オープン。ユネスコ。正解。正解。国際連合の専門機関のうち唯一本部をフランスに置いてるのは何。ユネスコということで、ね、ユネスコの本部はパリにございます。パリですよ。いや、これみんなでゴールか。山本さん、じゃあ回答オープン。ユネスコ。おお、正解。そうだよね。モンさん、回答オープン。ユネスコ。正解。これあるぞ。福原さん、回答オープン。あ、いえいえいえ。何の得もしない。ユネスコ。はい、正解。何の得もない。何の得もない。何の得もない、こんなの。さあ、伊沢さんに1ダメージです。なんで俺こんな負けてるの。一番楽しんでるよ。楽しんでるけど。問題。今年1月にはユーハ味覚糖とのコラボ商品を伊沢さんが押しまして黒の輪となりました。全然なんか今までと傾向違うじゃん。そうだよね。いや、本当の嘘くさい。そうだよね。いや、でも俺行くしかないのか。4点だもんね。1、1、4、1、3です今。あれ、残り物です。何問。2問です。あれ、行くしかないことは確かだが、行ったとて。行ったとて。伊沢さん、宣言をお願いします。はい、とりあえずゴン。無理とか言ってたから。お、回答オープン。刺激キックス。おーい、やめろ。正解ですね。パリオリンピックって言ったらやっぱブレイキンで最有力候補のシゲキスクス選手。めちゃ粘ってトラッシュトークするやん。チャレンジされなかった山本さん、回答オープン。ベルサイユ宮殿。おっ、美学堂とベルサイユ宮殿のコラボ。コラボしてたらあっちー。山本かい、ここで。モンさん、回答オープン。はい、やっぱりパリパリ晴れ付き。ゴンはあの吹かさなきゃこいつら指名してて1位だったよ。なんで谷本なんだ。膝を落とすためだけなんだ。はい、じゃあ福田さん、回答オープン。シーキックス。正解。知ってるムーブだった。
伊沢さん、ガイドオープン。はい、中田石毛さん。はい、正解。すごい。最下位すら確定したじゃん。そうです。あ、まあ、福田さんが押して、福田さんに当てられて、正解した上に福田さんが間違ってたら、2ダメージ受けるからね。でも結局押せないもんじゃん。じゃあラスト、8問目、問題。今年のパリオリンピック・パラリンピックのメダルのデザインにも取り入れられているフランス本土のことを表現するためによく用いられる図形は何か。さあ、福田さんが黒の輪となりましたね。なるぜ。うわ、こういう系むずいんだよな。そのなんかさっきの北島選手のやつもそうですけど、結局ね、当たりうるから。そうそう、当たっちゃうっていう。大会脱出がかかっている。そうですね、確かにね。本当だったら、そう、ああ自信がいい。自信めちゃくちゃあるめっちゃ自信。想定してなかったことをすることは。さあ、それでは福田さん、宣言お願いします。もう誰でも選び放題だな。でもそれは最初からする。いや、もうこれで決着つくからね。そうだね。みんな命追いとかした方がいいんじゃない。野菜って美味しくないよね。そういうこと。謎の共感。分かる。共感してくれるから守ろうかな。双子だからなので、相手、相方が間違えてそう。いや、もうどうだろうな。僕は一回この問題、早押しで誤答したことがあって、その時覚えました。おお、僕はこの問題、逆に何々カッキーで表せるのはどの国、ドイツって答えて誤答したことがあります。おお、行ったことあるよ。おお、歩いたんですか。じゃあフランスの伊能忠敬みたいな。どういうこと。六角形に歩いたらちょっと濃く。おお、お前、あ、六角形に歩いたらちょっと、六角形に歩いたらちょっと、六角形に歩いたらちょっと、こと言っちゃった。はいはいはい、ルール違反が発生しましたけど、今どうしたんですか。入ったら8回やられるよ。おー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 、何してんじゃねーよ。もう反則ギリギリだろ。一応ね、あのスタッフさんから、あの赤文字で失格にしてもいいですって全然説明されてなかった。OK、 山本にチャレンジしましょう。おい、いいですか。なってないでしょ、そんな図形ばっかりの服着て。あんまそう思わねえよ。そうかな。図形ばっかり。回答オープン。ペンタゴン。残念。なんで、あれ、変な僕。ペンタゴン五角形ではございません。ございません。じゃあ山本さん1ダメージ。よしよし、じゃあ行こう、物で行こう。まあゴンは行かないとして。だってやばい。失格でしょこれ。もうにチャレンジしやれ。回答オープン。正解。じゃあ伊沢さん回答オープン。どうでもいいよ、六角形。あ、正解。ゴンさん回答オープン。六角形。正解。だろうな。福田さん回答オープン。六角形。正解。2ダメージ、1ダメージ、5ダメージ、1ダメージ、4ダメージとなりますが。なりますが。がどこからよ。久々にこのタイプのミスを起こった。久々だよ。いいね、いいよ。ジェスチャーをして、最後がルだったら、あ、ちょっと同情してる。判例が、判例がある。答え知ってるわけじゃないですか、僕は。あそこで間違ってこう五角形とかポロって言うことは別に理由上問題なくて、被告人は正式反省の意が見えます。これが一番問題です、やっぱり。上場着用の余地なし。ゴーさん有罪。東も早速行かれた。失格です。あれ俺最下位じゃねえな。やったー、上位。こんなレートの逆転だ。え、順位はまず1ダメージのモンさん1位、やった。2ダメージのヨモンさん2位、4ダメージの福田さん3位、5ダメージの伊沢さん4位、1ダメージのコウさん5位。有罪です。今日ね、久々にペンタゴンやってきましたけれども、何が起こるかわからないゲームですね。ということで、皆さん何問正解できましたでしょうか。コメント欄で教えてください。チャンネル登録、高評価、質問、コメント、チャンネル、ツイッターもしくはその、バイバーイ。今日の一問はこちら。本日もご視聴ありがとうございました。チャンネル登録、高評価お願いします。概要欄からフォロワークラブや SNS もチェックしてみてくださいね。それでは次の動画でお会いしましょう。バイバーイ。